女性のカツラをつけて団子を口にしながら槍を担ぐ男が進む江戸時代の浮世絵版画。1854年に刊行された三代歌川豊国と歌川広重の宗室53次神奈川。大きな船とシルエットで表される小さな船が浮かぶ神奈川の海の前で、カゴの中の人にお茶を出しているらしい女性の傍らを歩いていく男性は、串の団子を食べながら槍を肩に担いでいます。しかしこの男、ひげの剃り跡を青く示しながら、頭には女性のカツラを乗せています。これは神奈川県の戸塚の八坂神社に残るお札巻きの祭りの参加者であると指摘され、確かに槍には赤いお札がついています。このような女装した男性の姿は、東海道を行く旅人たちの目も引きつけていたことでしょう。